はい、そんなわけで、じゃーん、買ってしまいました。はい、こんにちは、なぎこです。結局ですね、そう、買っちゃったんですよ、ZR。先日までいくつか投稿した、ZR で撮った動画に関しては、お借りしていた ZR で、撮ってたんですけど、先週それを返却しまして、結局買ったっていう形になります。で、サブ機としてここに置いていた、Z5-2 と入れ替えでこの ZR を買いました、私は。その心はなんですが、そもそも半年ぐらい前に Z5-2 を買った時って、外に持ち歩くんじゃなくて、ここのアトリエに置いたままにして、スチールのサブ機として使う、で動画撮る時に使うっていう、大きな2つの用途というか、購入した目的がありまして、ただ、その後 ZF のシルバーを1台買って、 ZF がブラックとシルバーの2台体制になったので、スチルのサブ機はいらなくなったんですよね。 ZF2 台あるから。で、動画に関しては、Z5-2 も N ロー撮れるからそれでも良かったんですけど、一度やっぱ ZR 使い出すと動画に関しては、どう考えても ZR の方がいいよなって思ってしまいまして、それは 6K 撮れて 4K で編集した時の自由度が高いとか、やっぱりレッドのカラーサイエンスがとてもいいなと思ったとか、R3DNE のやっぱりカラーグレーディングの自由度の高さとかが楽しいとか、そのあたりが主な理由だったりはするんですけど、結論として、Z5-2 を ZR に入れ替えました。はい。というわけで、ここでの Vlog とかは今後 ZR で撮っていくことになると思いますので、お楽しみにというか、私もいろいろ撮ってみるのがこれから改めて楽しみだなと思っております。いやーねー、Z5-2 もすごいいいカメラでしたけど、今のニコンのカメラのラインナップの中でも ZF と ZR って結構メインのラインナップからはちょっと外れた存在だと思うんですよね。そういう2台を選んで使ってるっていうのもなんか自分っぽいかなっていうのも思ったりして、ちなみにですね、この ZR もいろいろ設定は完了しておりまして、先日まで公開してた ZR で撮った動画に関してはもうすべて動画記録ファイル形式は R3DNE12 ビット、カラーモード Log3G10 で撮って、ダヴィンチリゾルブで編集カラーグレーディングして公開しています。画像サイズは私は基本的に 6K で、いつも 24p で撮ってるので 23.976p で撮影していますし、これからも多分これで撮ると思います。で、先日本当に公開されたばっかなんですけど、ニコンイメージングクラウドの方で、ダウンロードできるイメージングレシピにレッドの監修のイメージングレシピがめちゃくちゃ増えてですね、 R3DNE だとイメージングレシピ使えないので H265 にするとピクチャーコントロールの方でですね、カスタムピクチャーコントロールってところにデフォルトでシネバイアスレッドっていうレッド監修のピクチャーコントロールが入っているのと、あとこの辺は自分で作ったやつと、あとこのシネバイアスレッドから下、これが先日ニコンイメージングクラウドで公開された新しいレッド監修のピクチャーコントロールの一部です。これもね使ってみようかなって思ってるし、これ使ってスチール取れるのも面白いんですよね。なのでいろいろこれからこの ZR も ZF と合わせていろいろ使ってみようと思っています。
では ZF から ZR にカメラを切り替えようと思います。はい。カメラを ZR に入れ替えました。よいしょっと。あ、そうそう。あとですね。今回の動画からマイクが変わりました。ちょっと今使っちゃってるので中身入ってないですが、この、ホリーランドのラークマックス2っていうワイヤレスマイクに変えてみました。先日のブラックフライデーセールで購入しました。これまでですね、これもはや懐かしい DJI マイクの初代、これずっと使ってたんですよね。すごい年季が入っている笑っちゃうな、かわいい。これ使ってたんですけど、まあ最近ワイヤレスマイクも選択肢がいろいろ増えてきて、送信機がむちゃくちゃちっちゃくなってるんですよね。厚さが全然違うし、まあ持つと重さがそもそも全然違うんですけど。まあ DJI マイクはこうちょっと重いので、今となっては洋服につけた時にこう生地がダラーってこう垂れちゃうっていうか、なんかそういうのが結構気になっていたんですが、これはその点だいぶ軽くなって解消されてるみたいだったし、32ビットフロート録音ができるということで、まあ2026年はさすがに32ビットフロートで録音する時代かなと思ったりして、マイクをですね、新しくしてみました。違い出ますかね。まあ、いずれにしろダヴィンチでちょっと調整しているので生音って感じではないですが、より聞きやすくなってたら嬉しいです。で、これなかなかね、ケースがまたよくできていて、ケースこれ入るし、ワイヤレスのマイクとかも2つついてたんですけど、こういうアクセサリー類も全部入るし、これモニタリング用のワイヤレスの Bluetooth イヤホン。これもね、一緒に入って、こんなサイズ感で、全部このケースにね、収まるようにできてて、これはなかなかよくできてるなって思いました。あとあれだ、今更というかようやく、これもブラックフライデーセールで買った CIO のケーブルなんですけど、ようやく届いた。マットフラットスパイラルケーブルナチュラルホワイトってやつ。いつも綺麗、さっと引っ張ってパッと戻るフラットな形状のコンパクトなケーブル。ということで、こういうケーブルです。布巻きのケーブルですね。うちの夫が使ってて、カバンの中でこうぐちゃぐちゃにならなそうなのがいいなと思って、旅行の時使ってるの見て。こうやって広げたとしても、磁石でコンパクトにまとまってくれちゃうっていうケーブルです。作りがしっかりしておりますが、少し重いかな。重さはありますが。でも質感は高くてすごいいい感じです。よし。この ZF シルバー買った時にも画面に貼りました。グラマスの保護ガラスが届いたので、ZR に貼りたいと思います。ZR はこのご覧の通り、画面が大きいので、割らないか本当に怖くて、保護ガラスは必須なのではと私は思います。いやいや、しかし
乾燥の季節だし、自分もほこりが出やすい服を着ているしですごいほこりが。冬に保護フィルムを貼るのは難易度が高い。よし、よし、ほこりは全く入りませんでした。OK、これで安心して使えます。よいしょ。あとあれですね、念のためストラップをつけておこうと思います。エッセンシャルカメラストラップのブラック。そこに私最近、ファルカムの F38 っていうクイックリリースシステムのプレートつけてるんですけど、これつけるとカメラがこう置いた時にお辞儀しちゃうのがたまに傷ですね。あんまり良くない。で ZR はこのストラップつけるところがこういうスリットになってるタイプなので、まあそこそこつけられるストラップを選びますね。よいしょ。先日までニコンさんから ZR 借りてる時もこのエッセンシャルカメラストラップのブラックつけてたんですけど、結構似合うのではなんて思っております。このエッセンシャルカメラストラップ、私が使ってるやつは最後のプロトタイプのやつなので2年以上使っているので、結構こなれてきてる感じがありますね。レザーがだいぶしなやかになっている。よし。はい、こんな感じでつきました。いいんじゃないですかね。かわいい。また ZF とは違う可愛さがありますね。はい、というわけで今後の動画は ZR で撮影していこうと思いますので、今後ともどうぞよろしくお願いします。